上半身下半身の区分けって、はい、どこからどこまでが上半身で、どこからが下半身なのかなっていうのを、はい、お腹あたりもここを動かさないようにして腰周りを左に動かすことってできますか？動かないでしょ。動かないです、はい、動かないんですよ。腰周りとこのお腹周りって必ず同じ方向をこうやって向くんですよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。皆さんこんにちは、部長のリーです。小瀬です。はい、ということで女子でも300ヤードプロジェクト、今日もね張り切って練習していきましょう、はい、で今までマンブリゴルフ部では、はい、まあ、飛距離を出していくためには、うん、インサイドアッパーに打っていきましょうっていうのをね、はい、もう何度も何度も過去の動画でお話ししてきていて、ね、まあ、特に前回なんかは、うん、まあ、アッパーっていうのをテーマにした、ね、練習をやってきたわけですけれども、はい、まあ、それに今日は引き続いてですね、はい、アッパーに打っていくためには何が必要なのかというところで、うん、はい、一番こう大切になるのは最初に構えた時のこの前傾してできる軸ありますよね、はい、この軸をちゃんとキープして背骨に対して肩が直角に回っていくっていうのが重要になってくるんですよというお話をしていきたいと思います、はい、で前に股関節体操とかですね、骨盤周りの股関節のこの動きっていうのを説明したじゃないですか、はい、でほとんどの方がゴルフスイングするときにこのベルト周りね、ベルト周りが地面と平行に回るようなイメージを持っちゃってるんですけれども、はい、実際には骨盤からこう前傾してきているので、ベルトというのは地面と平行ではなく、バックスイングでは左がちょっとこう下に入っていってこう斜めになりますよね、ベルトのラインが、はい、で今度ダウンスイングからは右側が下に押し込まれてやっぱり斜めになってくるんですよね。そうですね、まあ、実際には体の構造上、まあ、股関節周りの柔らかさとかね、人によっても違うので、はい、ものすごく硬い人なんかは、うん、そこまで深くは下にこう斜めに入らなかったりはするんですけれども、うん、できるだけこう平行に回すんではなく、うん、この軸をキープできるようにこの骨盤から全部ですね、背骨に直角になるように動かしていく、はい、これがゴルフスイングの基礎になりますよってお話しましたよね、はいはい、でここから先今日はよくねその、うん、スイングの軸の話とかになった時に、はい、下半身はこう動くとか上半身はこう動くって下半身と上半身を分けて話すじゃないですか。そうですね、はい、例えば下半身リードで下半身は先行してきますよと、でも上半身は残ってるんですとか、はい、上半身下半身の区分けなんだけど、はい、上半身下半身の区分けって、はい、どこからどこまでが上半身でどこからが下半身なのかなっていうのを突き詰めて考えたことありますか、はい、一般的には、はい、この腰っていうかウエストから下が下半身じゃないですか、はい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 、まあそうですよね、はい、体の構造で言ったらここから下が下半身、はい、だから前傾してる時の股関節からこう折り曲がってる下が下半身で上のこの板が上半身っていう感じですよね、うん、そうですね、はいはい、まあ、それ間違いではないんですけど、でも体の動きっていうのを考えていくとね、前にもちょっとお話ししたことあるんですけれども、実は私の区分けではこの胸椎の部分、まあ、胸の部分から上かそれよりも下かっていう区分けなんですよ。上と下で分けるとしたら、はい、これ何かっていうと、インパクトの時に
まあ、下半身が開いたってありますよとかね、はい、腰が開いて当たるとか股関節が切り上がってるとか、まあいろいろねこう説明してきたようなことありますけれども、開いてる時、この時ってじゃあ上半身ってどっち向いてるのかっていうと、体の構造上ですね、実は胸椎から上は分離してこうやってねじることできるんですけど、胸よりも下っていうのは絶対このベルト周りと同じ方向を向いちゃってるんですよ。例えばね、これじゃあちょっと真ん中来てもらっていいですか。で、向こう向いて肩を押さえてます。肩絶対動かさないようにして、はい、腰周りを45度じゃあ左側に回してもらっていいですか。そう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 、そうすると今肩全く動いてないです。でも、はい、その俗に言う下半身、腰周りは45度開きました、はい、これはこの胸椎から上の部分が止まってて、それよりも下が左向いてる状態なんです、うん、じゃあ今度はですね、元に戻してもらっていいですか、はい、このもう溝落ちあたりね、ここお腹あたり、もうここを動かさないようにして、はい、1ミリも動かしちゃダメですよ、はい、動かさないように、はい、その腰周りを左に動かすことってできますか。動かないでしょ。動かないです、はい、これ動かないんですよ要はこの溝落ちとか、はい、この胸椎から上だけが分離して、ここ下止めてる時に胸椎から上までねじられるんです。でもそこから下っていうのはもう連動してるんです。腰周りとこのお腹周りって必ず同じ方向をこうやって向くんですよ、ね、だから、まあ、よくダウンスイングで下半身リードでって言うんですけど、もう腰周りをこうやって回していくってことは絶対このお腹周りも連動して一緒に動いてくる。でインパクトで腰周りが45度ぐらいこうやって開いて当たるとしたら、もう体の板の大部分のところですよね、もうこの肩以外のところっていうのは全部左向いちゃうんです、はい、ね、だから肩だけをこう残すことはできても、それ以外は全部左向いちゃってる。まずこの体の構造を理解しないと、ゴルフスイングを正しくね、スイングしていくことってできないんです。そうです。ほとんどの人がインパクトで上半身は正面向けときましょうって言うじゃないですか。でも下半身は開いてって、一生懸命上半身、ね、正面に向けてって言っても、このお腹周りは下半身開いてたとしては絶対正面向かないんですよ、体の構造上。こっち向いちゃう。無理なことなんですよね。逆に言ったら、インパクトで下半身こうやって開く、ね、でも体が開いちゃうって悩む人いるでしょ、はい、開くの当然なんです。下半身が開いてたらお腹周り絶対一緒に開くの当然なんです。でもなんか体が開いてそれ振り遅れしてるとかね、インパクトで体が開いちゃってるわって悩んでる人が多いわけ。でも要はここから上だけがねじれるから、インパクトの時に下半身とかお腹周りとかは全部左向いちゃってるんだけど、この胸椎から上肩周りだけが開かないように閉じてればいいわけです。でそうやって考えていくと、こうやって後ろから見た時にもこの胸椎から上のパーツとそれよりも下のパーツっていう分け方になるので、で実際にこうスイングする時にさっきも骨盤がこう下に入るって、右下に入ってくるって話したじゃないですか、はい、でもなかなかやっぱりここら辺硬い人はそこまで下には入らないですよね、うん、理想は入れたいけど、小瀬ちゃんみたいに柔らかい人だったらある程度入るけど、はい、年配の男性の人なんかはそこまで深く背骨と直角位置に骨盤が入らないんですよ、うん、だからここの胸椎から下までの部分っていうのはどうしても、うん、最初に構えてる前傾よりもちょっと起き上がっては来やすくなるんです。来やすくなるんです、まあ、理想と現実の話すれば。でもこの胸椎から上は分離して動くので、この肩周りだけは最初に構えてた時の前傾の角度に対して90度回るように、縦に回るように頑張っていく必要があるわけです。
だから肩を縦回転させろって私よくレッスンで言ってるでしょ、はい、だから肩周りは、まあ、縦回転っていうと直角みたいなイメージになっちゃうけど直角ではないんだけれども、はい、背骨に対して肩が、ね、最初の前傾の背骨の角度に対して肩を与えず90度に回っていく、こうやって横に回らないってことですよね、はい、それを徹底的にやっていかないと、うん、まずスイングプレーンっていうのが綺麗にできないし、アブインサイドからアッパーに打っていくってこともできなくなるんです。肩が横に動くってことは、いつも説明しているように肩がダンシングから横回転したら手っていうのはもう前に引っ張られて出てきちゃうわけですよね。で手元も今こうやってブラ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 でんでん太鼓のように振ってる時に今脱力してるんですけれども、遠心力ついてきたら下には落ちないですよ ね、うん、どんなに力抜いても下に落下することってないんですよ。自分でこう下に下げない、そう自分で下にこう振り下ろさない限り前に出てきちゃうんですよ、手が浮いた状態で。だからこそしっかりと前傾をとって、この前傾軸に対して肩を縦に回していくぐらいのイメージで直角に動かしていかないと、インサイドから腕っていうのは振り下ろされない、手元も低い位置に降りてくるっていうことがなくなっちゃうわけです、はあはい、ということで、うん、今日まず皆さんに伝えたかったのは、うん、上半身下半身って分け方してるけど実際はこの胸椎から上か下かの分け方ね、パーツとしては、はあ、でゴルフスイングって動いてるんですよと、はあ、いう話でしたね、はあ、ここの腰からやっぱり回そうって思うとやりづらいですけど、このここから上、胸椎から上って考えた方がそれが安くなりますよね。そうですよね、そう、その通りなんです。そうで結局は腕が振られるわけじゃないですか、はあ、だからスイングのプレーンとかも腕、要は腕によって作られるので腕って肩にくっついてますよね、はい、だから肩周りね、この胸椎から上の肩周りさえ背骨と直角にきちんと回ってれば、最初の軸に対して、ね、綺麗に回転してることになるじゃないですか、ブレないですよね、はい、だから一番意識しないといけないのはこの肩周りの回転ですよね、そこを最初に構えてる軸に対して直角に回し続けていくっていうことが大切ってことですね、はい、ここら辺もねもちろん重要なんですけど、こうやって浮いちゃったりとかするとどうしても肩縦に回すのもやりづらくなりますよね、はい、うん、うまくできないですよね。だからやっぱりここの、骨盤周りもできるだけ下にこう入るように、横にこう浮くんではなくね、下に入るように意識していく必要はあるんですけれども、はい、一番重要なのは肩周りの動きっていうことですよね、はい、はい、でその話にもう少し深掘りしたところをご説明していきたいと思いますので、はい、それは次の動画でお話ししていきたいと思います、はい。